ねんねママ、ねんねママ、寝かしつけならねんねママ。こんにちは、ねんねママです。今回は寝かしつけを楽にするための寝室環境の整え方というテーマでお話をしていきます。寝室の環境を整えるってめちゃくちゃ大事で、もうこの環境次第で寝かしつけが大変になるかとか、夜泣きでギャンギャン悩まされるような子になるかっていうところの分かれ目になってるっていう風に言っても本当過言ではないです。それぐらい環境って大事です。ね、なんでね、私のところに相談来られた方とかでも、夜中何回ももうずっと夜泣きしてて大変なんです、どうしようもないです、みたいな方でね、寝る部屋を整えた、環境を変えたっていうだけで、嘘みたいにコロッと寝るようになった。まあ、すごいみたいなことってのは、本当にありますから、うん、それぐらい本当大事ですので、ぜひね、この動画を見ていただいて、寝室環境、皆さんも見直していけば、いただければな、というふうに思います。どう見直していけばいいか、ポイントを11個お伝えしていきます。寝かしつけ専門学校、ねんねママチャンネル、チャンネル登録してね。ねんねに困ったら、寝かしつけ強化クラス、概要欄からチェックしてね。ではまずね、安全な睡眠環境の作り方についてからお話をしていきたいと思います。ポイント8個お話ししていきます。でね、安全であることと寝かしつけが楽になることって何の関係があるのって一瞬ちょっと疑問に思うかもしれないですよね。だって、安全であることって命を守るためには関係あるけど、それが、寝かしつけが楽になるって全然関係なくないって私も最初思いました。で、なんですけど、具体的にはね、放っておいても大丈夫な環境を作るっていうことが、大事になってくるんです。っていうのは、例えば、転落するかもしれないっていうふうに親が思いながら大人のベッドに置いてたりするじゃないですか。そうすると、赤ちゃんがコロコロコロって端っこに行っちゃうと、大人はどうします？大変だ、落ちちゃうかもしれないって言って、真ん中に戻しますよね。で、これによって起きちゃったり、睡眠を浅くしちゃったりっていうことにつながるっていうこともあり得ます。で、寝かしつけの時なんかはね、眠りに入れずにゴロゴロゴロとかって結構寝返りしてあちこち行ったりする子もいるじゃないですか。そのために、よいしょ、よいしょとかって戻してたりすると、今度これが遊びになって楽しくなって寝られなくなっちゃったりとか、うん、これが介入になってしまうんですよね。で、そういう手厚い介入をした寝かしつけをしていると、それがないと眠れない子になってしまうので、どうしても例えばトントンが必要だったり、抱っこして寝かさなきゃいけなかったりとか、親が一緒に横に添い寝してこういう風にやってなきゃ寝れない子っていうことになりやすいんです。ね。だけど、転がしておいても大丈夫な安全な環境を作っておけば、どこにハイハイしていこうが、どこで寝返りしても立ち上がってようが、まあ何しても大丈夫だっていうふうに自信持って見守れば、ある程度介入せずにこう、して寝るまで見守るってことができるじゃないですか。そうすると、赤ちゃん本人も寝る力が身につきやすい。つまりは、自分で寝ることができるようになるので、寝かしつけが楽になるってことにつながるんです。はい。ということでね、ごめんなさい、ちょっと前置き長くなりましたけど、安全な環境を作るっていうのは、寝かしつけが楽にすることにつながるんですよ。はい。ということで、安全な睡眠環境作りのポイント、8つお話ししていきます。まず1つ目は、ベビーベッドを使うということです。最も安全な寝床っていうのは、ベビーベッドです。赤ちゃん専用に作られた場所なので、まあ、柵もあるのでね、転落の心配もありませんし、親との接触で刺激したり、さっきみたいに、こう、横にいないと寝てくれないみたいな癖もつきにくいですよね。なので、起こしてしまったりの心配もありません。で、捕まり立ちができるようになったら、ちょっと床板だけ下げてもらえば、転落も、ないので、安全、最も安全な環境というふうに言えます。二つ目、布団に寝るなら境界線。和室だったりとかベビーベッドを置けない場所、うちとかもそうなんですけど、置くようなスペースがなかったりとかして、お布団で寝られてる方っていうのもたくさんいらっしゃると思います。で、お布団も全然 OK です。お布団の場合は、境界線を引くってことをおすすめします。うちもね、布団で寝てるので、しっかり境界線を引いてるんですけど、その境界線っていうのは、ベビーサークルでお布団を囲うっていうような方法をとっています。寝返りしたりとか、ハイハイができるようになってくると、お布団だとね、家の中、部屋の中をどこでも、縦横無尽に動き回ってしまうんですよね。で、そうなると、もともと離れて寝かせたとしても、ママを探してハイハイしてきて、ママ、ママって言って寄ってきたりとかね、ママのお布団に潜り込んできてしまったりとか、あとはママの、ぴったりくっついて、こういうところ触りながらじゃないと寝られないみたいな、そういう癖になってしまいやすいんですよね。うちもそういう寝だったので、そういう癖があったんですけど、私がもうね、イライラして、そんなイライラみたいな感じでね、なっちゃったりってすることがあったので、できれば境界線を引く、少なくともお布団と布団を離すことをお勧めします。やっぱね、大人の掛け布団っていうのが顔にかかってしまうと窒息してしまうっていうことがあるので、なんでね、まあ、ベビーサークルやるまでしなかったとしても、位置を離しておくっていうのはすごく大事です。
はい。3つ目、大人ベッドで添い寝をしないということですね。先ほどの例にも挙げましたけど、大人ベッドで添い寝すると、まあ、転落っていうのは怖いですよね。それから、大人の掛け布団が顔にかかってしまうっていうような、やっぱ同じところで寝てると、同じスペースで寝てると、そういうことがあって、窒息のリスクもあるので、うん、ちょっと危険かなというふうに思います。それからね、大人のマットレスって子供用ではないので、結構沈み込みが激しい、深いようなものとかもあったりすると思うので、そうすると顔が埋まってしまって窒息っていう可能性もあるので、うん、危ないのでやめておきましょう。4つ目、ベッドガードは使わないということですね。ベッドガード、大人のベッドとか、あとはキッズベッドで寝かせる場合に転落しないようにつけるアイテムなんですけど、これはね、ベッドガードとマットレスの隙間に幼児の顔が挟まってしまって、写真出しますね。窒息死するような事故が相次いでいるので、2017年に消費者庁から注意の呼びかけがされています。で、あとは日本小児科学会も、危険なので、1歳半未満、18ヶ月未満の幼児は絶対に使わないようにというふうに、警告をしています。まあ、ちょっとね、ベッドガードを使わないようにしていただければなというふうに思います。じゃあ、ベッドバンパー、ベビーベッドの内側に取り付ける、ベッドバンパーふわふわのクッションみたいなものについてはどうかっていうとですね、それについてもアメリカでは使用しないように警告がされています。横向きにこうコロンっていうふうに寝返りした時に顔がポスッとこの間のクッションが埋まってしまって、窒息してしまったっていうことがアメリカでは起きていますし、あとはイギリスでは、バンパーを結びつけておく紐がほどけて首に絡まってしまったという事例もあるので、ちょっとそのあたりはしっかり紐を、ね、結ぶとか、できるだけ使わないということで注意していただければなというふうに思います。5つ目、枕やぬいぐるみは不要ということです。親がね、先ほども話しましたけど、目を離しても、それから、親が特に介入しなくても安心な寝床を整えるということが、その寝かしつけの介入度を下げる第一歩だということを先ほどお話ししたかと思うんですけど、そういう意味では枕っていうのは、寝返りしてうつ伏せになっちゃった時にこうふわふわのところにね、鼻や口が塞がってしまう、呼吸を妨げてしまう可能性のある心配があるものなので、枕は置かないようにしましょう。で、ぬいぐるみもね、ベッドの中たくさん入れてあげると可愛いんですけど、小さい赤ちゃんの場合は、それがこう、顔の上にね、うっかりこう、ぬいぐるみがゴロンって言って乗っちゃったりとか、寝返りして、なんかの拍子にちょっと寝返りしちゃって、ぬいぐるみの上にこういう風になってしまうっていうことも、起こり得ますので、置かないようにしていただければなというふうに思います。で、6ヶ月を過ぎて、生後6ヶ月過ぎて、ある程度自分でこう、払いのけられるというようなことができるようになってきたら、ねんねのお友達として一つ安心のためのぬいぐるみっていうのを持たせてあげるのは OK です。続いて6つ目、掛け布団を使用しないということなんですが、これは私、このチャンネルでもよくお話ししてますけど、すでに何回もこの動画でもワードとして出してます。特にね、大人用の重さのある掛け布団っていうのは、赤ちゃんの顔にかかってしまうと赤ちゃんが自分の力でこうできないので、かなり危ないです。なので、掛け布団がかからないように、掛け布団を使わないようにしてあげるっていうのが大事です。で、子供用の軽い掛け布団っていうのもあるんですけど、赤ちゃんの力で払いのけられないこともあるので、できれば掛け布団じゃなくて、スリーパー、着るタイプのお布団、ベストみたいなものを使っていただくことをお勧めします。7つ目、シーツはぴったり固定するということですね。シーツが固定されてないと、シーツがね、こう、めくり上がってしまって、それが、やっぱり鼻や口を塞いでしまうという要因になりかねないので、めくり上がらないようにシーツね、マットレスの端っこにグッと、ギュギュッと入れ込んであげてください。8つ目、お世話グッズは手の届かないところにということです。つかまり立ちなどをするとね、立ち上がるようになると、リーチがこう長くなってくるので、いろんなところに意外と手が届くようになってくるんですよ。そうすると、ベビーベッドに立って、すぐ横に棚があったりとかすると、そこにこう手伸ばしてなんかこう入れちゃったりとかね、ベビーベッドの中に持ってきちゃったり、例えばおむつとかクリームとかいろんなものをこう入れちゃったりするっていう可能性がある、あります。そういうふうにしないように、でそれをこう勝手に口の中に入れちゃったりとかすると、やっぱり危ないじゃないですか。手の届く範囲には何も置かないようにしてください。であとはそのおもちゃとか、そういうものもベッドの中に入れないようにしていただければなというふうに思います。夜中に遊び始めちゃったら困りますよね。で、おむつとかそういうクリームとかも何でもおもちゃになりかねないので、何でも手の届かないようにところに置いてください。はい、というところまでが安全な寝室、寝床作りのポイントでした。もう一度振り返ると、安全な寝床がなぜ重要なのかっていうと、親が安心して赤ちゃんを放っておける環境を作るために大事ということですね。はい、続いて寝つきを良くしたり、早朝の起床を防ぐために大切な光環境の整え方のポイントを2つお話ししていきます。一つ目、寝室には遮光カーテンをということです。光は睡眠と深い関係があります。人は明るい時に起きて暗い時に眠るように体ができているので、光を浴びると眠りづらくなっちゃうんですよね。
なので、寝室を遮光するっていうのは寝やすい環境づくりにものすごく大事なポイントになります。朝光を浴びて目覚めるっていうのはすごいいいことです。なんですけど、一方でね、例えば夏とかは日が昇るのが早すぎてまだ起きてほしくない4時半とか5時とかに起きちゃうってことにもつながるので、そこバシッと遮光しておけば光入ってこないので、起きてほしいタイミングになったらカーテンを開けるっていう風にすると、自然な光で目を覚めることができる。それがすごく健康にいいで、そういう風に起きてから日光を浴びるっていう風にしていただければなっていう風に思います。でね、遮光カーテンを使っていても、カーテンの色とか等級によっては明かりが感じられちゃう、結構窓の方が光ってるように見えちゃうってことも往々にしてあるんですよ。なんで、今から寝室作るんだったら、できれば黒っぽいカーテンの方が光通しづらいですし、完全遮光とか一級遮光を使っていただく方がおすすめではあります。で、ただもうすでにカーテン大体みんな買っちゃってると思うので、その場合はカーテンライナーっていう遮光の裏地も、裏地だけが楽天とかでもね、売ってるので、そういうものも検討していただければなっていうふうに思います。続いて二つ目、豆電球はつけないということです。寝かしつけの前の時間のリラックスタイムに豆電球にして、ゴロゴロってふうにするの、イチャイチャタイムみたいにするのはすごいいいことなんですけど、でも、いざ寝るってなったらもうパチッと消すようにしてください。なぜかというと、光ってるものって基本赤ちゃんが気になっちゃうんですよ。なんかこう光ってる電気があったりとかすると、そこをね、ずーっと見つめちゃう。で、上の方に光ってるものって、ベッドに横になると視界に入るじゃないですか。そう、だから、見つめてしまって光を見ると脳が覚醒してしまうようにできているので眠れなくなっちゃうんですよね。なので豆電球は消しましょう。で、じゃあお世話どうすんのよ、全然見えないじゃん真っ暗でっていう風にね、いう場合は足元に置くタイプのナイトライトっていうのを使うようにしてください。それも照度がとか光の色とかが調整できるタイプがいいです。おすすめはブログで紹介してるので、ちょっと概要欄から記事見てみてください。はい。では最後に、寝やすい環境を整えるための空気の環境についてお話をしていきます。一つ目は、室温は赤ちゃんの適温に合わせるということです。赤ちゃんにとっての適温というのは、だいたい20度から22度ぐらいのイメージです。結構寒めですよね。これはですね、長袖パジャマ着て、スリーパー着てる時の服装のイメージです。なんで、夏、暑い時期の場合は25、6度とかでも全然 OK です。で、服装にもよりますけど、半袖パジャマに薄手のスリーパーとか着てる場合は24、5度ぐらいのイメージで、26度とかだったらボディ肌着1枚で OK です。それ以上だともう着せすぎて暑い可能性があります。で、そうすると寝苦しくなっちゃうので、調整するようにしてください。暑いとね、大人も寝苦しいですよね。赤ちゃんって大人より暑がりなんで、大人が適温かなって思ってる温度で寝てると、結構ね、寝苦しくて起きて、暑くて寝苦しくて起きてる可能性っても考えられます。なので、暑ければ暑いほど、寝返りとかもね、熱を逃がすことが必要になってくるので、背中にこもってる熱を逃がしたくて、こう寝返りいっぱいするとかってなって寝相が悪くなって、お布団の場合は結構困るみたいなことも起こりがちなので、やっぱ室温をね、割と涼しめに調整してあげるといいと思います。大前提、エアコンなり室温調整できる家電っていうのがやっぱり必要にはなってきます。もちろん寒すぎても起きる要因にはなってくるんですけど、赤ちゃんにとって適切な室温っていうのを意識して、寝やすい環境を作ってあげることを意識してみてください。よくね、もう一個だけ、よくね、パパが寒いって言って、みたいな、そんな災難なんですみたいな方もいらっしゃるんですけど、パパは一枚羽織るなり、布団かけるなりして、もう赤ちゃんに合わせてあげてください。はい。続いて、湿度の調整も重要ということです。室温だけに結構気が行きがちなんですけど、湿度もすごく大事で、ジメジメしてると、実際のこの温度以上に結構体感温度高くなったりとかしますよね。それなんでかっていうと、空気が湿ってるとですね、汗がこううまくこう、汗として水分を乗せて、こう熱をね、気化熱で出すじゃないですか。それが汗がうまく空気中に出ていけないので、空気が湿ってるから。そう、だから体の内側に熱がこもっちゃって、熱く感じるっていう風な仕組みなんですよ。なので、湿度もすごく大事です。理想は、だいたい40から60% ぐらいに整えられるといいかなっていう風に思います。必要に応じては、ドライの機能とか、除湿機とか、そういうものも使っていただけるといいかなっていう風に思います。で、逆に冬場は、暖房つけっぱなしにすると乾燥してしまうので、加湿器などを使って、うまく調整していただければなっていう風に思います。妊娠中の方は
ぜひここでご紹介するアイテム検討してみてください。最初から必要なものもあれば、生まれた後で様子を見ながら買うのでもいいものもあります。それも分けてご説明をしていきますのでご安心ください。それから今赤ちゃんがもう現状いて寝てくれなくて困ってるという方は、お部屋の見直しの参考にぜひしてみてください。で、先にお伝えをしておきますが、これを揃えておけば必ず赤ちゃんがぐっすり寝てくれるっていう魔法のアイテムがあるわけではありません。そんなものがあったらもう世界中に夜泣きもうなくなっているので、残念ながら現状そんなものはないですが、部屋を整えるっていうことは年齢上手になるために不可欠なことですので、部屋が整えられていないと赤ちゃん自身に寝られる能力が仮にあったとしても、それを妨害してしまうっていうことになりかねませんので、お部屋作りっていうのはすごく大事です。で、よく寝る赤ちゃんに育てるためにぜひね、今日の動画最後まで見て参考にしていただければなと思います。ではまずこれを準備しておくといいぞというものをお話ししていきたいと思います。ご紹介するのは12個のアイテムです。まず1つ目、ベビーベッドかベビーサークルです。赤ちゃんにとって理想的な寝床っていうのはベビーベッドです。で、しっかりとね、自分の場所が区切られていて境界が明確なので、ここは自分の場所と思って安心することができるっていう、これが大事です。で、だし、家族との体の接触がないので布団がかかってしまったりとか、家族のね、体の下敷きにしてしまったりとか、なんか手や足がぶつかって起こしてしまうとかっていうこともないので、一番安眠できる安全な場所というふうに考えることができます。よくね、ベビーベッドなんて物置になっちゃうからいらないよって先輩に言われたっていう話を聞きます。で、私自身も言われました。それも確かに現実にもある話です。だからといって、不要っていうことでは結局ないんですよ。ベビーベッドはあるけど、置いたら泣いちゃうから、だから結局置けずに添い寝でっていうふうに、なってるケースが多いと思うんですけれども、そしたら赤ちゃんはここで寝なくていいんだ、私が寝るところはママの隣なんだっていう風に覚えちゃうんですよね。そうするとベッドには寝られなくなっちゃうんです。そのメカニズムさえ分かってればベビーベッドが物置になるっていうことは防ぐことができます。何は良くて何はダメなのか、どこで寝なきゃいけないのか、それを明確に教えてあげるっていうことが大事になってきます。赤ちゃんは周りの環境をものすごい勢いで吸収する生き物なので、環境を整えてルールをしっかり明確にして教えてあげれば、それを吸収して適応する力を赤ちゃんは持ってますけど、何が何でもベビーベッドじゃなければいけないかって言われると、そんなことは全然ありません。布団でももちろん OK です。ただ、大人用の布団に寝かせるのではなくて、きちっと赤ちゃん用のものっていうのを用意してあげましょう。で、何が違うのかっていうと、硬さが違います。赤ちゃんっていうのは背骨や筋肉がもう大人みたいに発達していないので、柔らかい敷布団だとちょっとね、発達に良くない、その骨とか筋肉の形成に良くないのと、あとはうつ伏せになってしまった時にこう顔が埋まっちゃって呼吸が妨げられてしまって窒息の要因になりかねないということもあるので、赤ちゃん用のちょっと固めの布団を使っていただくことをお勧めします。で、おすすめは、ベビーサークルで布団を囲っちゃうこと、床置きのベビーベッドみたいな状態にするっていうようなイメージなんですけど、別に布団で寝る場合必ずやらなきゃいけないかって言うと全然そんなことはないんですけど、ベビーベッドみたいにやっぱり境界線をしっかりしてあげることで親との接触がなくなって安全性が高まるのと、自分で寝る力がつけやすくなるっていうポイントがあります。で、アメリカの小児科学会も部屋はシェアしてベッドはシェアしないっていうのを赤ちゃんのための安全な睡眠環境として掲げているんですけど、寝床はシェアしないってことですね。ちょっと別々にしてあげる方が安全性としては高いです。で、ただ様子の変化にすぐ気づけるように同室にいてあげる、同じ部屋の中にいてあげるっていうことの方がおすすめですよというふうにはされています。2つ目、赤ちゃん用の敷布団マットレスです。1つ目の項目の中でも話としては挙げたんですけど、柔らかさ硬さの問題ですね。柔らかかったりとか体が沈み込んでしまうようなものっていうのは避けていただければなと思います。大人にとってはね、こんなんで寝るのなんかもうせんべい布団みたいな、硬いじゃん、寝心地悪いじゃんって感じるかもしれないんですけど、赤ちゃんにとってはそれがちょうどいいので赤ちゃん用っていうものを選んであげるようにしてみてください。3つ目、遮光カーテンです。赤ちゃんを寝かせるお部屋のカーテンって今どんなカーテン使ってらっしゃいますか？これ結構大事で、寝室のカーテンは遮光カーテンである方が理想的です。
で場合によってはうちとかそうだったんですけど、おしゃれでちょっと丈短になってて、こう朝になると光とかがこうパーって差し込むような仕様になってる方もいらっしゃるかもしれないんですけど、そうするとその光の差し込みっていうのは睡眠を妨げてしまいかねません。で、まあ、これは赤ちゃんに限ったことじゃないんですけど、光があると人間って覚醒するようにできてるんですね。だから朝日が漏れてくると大人も自然と目が覚める。キャンプ場とかでテントで泊まったりすると6時ぐらいに目覚めません？で、それってやっぱり明るくなってくるから目が覚めるっていうのがあります。で、さらに赤ちゃんっていうのはさらに光に敏感なので、カーテンからのちょっとのそういう光漏れとか、ほんと一筋漏れてるとかっていうだけでも、夏場とかだと朝4時半の日の出とともに起きちゃうとかっていうことがあったり、夜も、街灯の明かりとか、マンションの廊下の明かりとかに反応して寝つきが悪くなったりとか、夜中に覚醒してしまって、夜中にね、べーって言って目、パチってやったらもうその光でバーって目が開いちゃうとかっていうことも考えられるので、まあ、遮光カーテンで光を遮断してあげるっていうのがおすすめです。で、遮光カーテンって一言で言っても、まあ、いろんな等級がありますし、あと色味によっても遮光性っていうのは変わってきます。できれば、遮光1級以上のダークカラーのカーテンをおすすめします。で、過去の動画でね、ちょっと色合いと、等級によってどれだけ差があるかっていうのを比較しているものもあるので、ぜひそちらも参考にしていただければなと思うんですけど、もし今使ってるカーテンがすごく気に入っていて変えたくないという場合は、裏地だけカーテンライナーっていうので裏地、遮光の裏地だけつけるっていう方法もあるので、検討してみていただければなと思います。4つ目、おくるみスリーパー。おくるみって聞くと、大きいガーゼの手ぬぐいみたいなものを想像される方が多いと思うんですけど、まあ、とにかくね、赤ちゃんが安心できるように包んであげるっていうのが大事です。で、おくるみ講座に出られてたりとか、身近にきちっとね、おくるみの正しいやり方とか教えてくれる方がいらっしゃる場合は、そういうね、こう、大きい手ぬぐいみたいなのでも、きちっと巻けるのであれば、もちろん全然 OK ですが、ただ、私個人的な体感としては、かなり難しいです。お人形相手には練習してできたとしても、実際モニョモニョ動く赤ちゃんを、ピピピピピって綺麗に巻くのって、助産師さんはもういとも簡単に病院ではね、いますけど、もうこっちとらど素人、育児のど素人なんで、めっちゃ難しいです、正直言って。で、しかも、足の形とかも M 字になるように、股関節脱臼しないように、こうまっすぐならないように、でそういうことに配慮しながら巻き巻きしていかなきゃいけないので至難の技だと私は思いました。のでそういった大きい手ぬぐいタイプのおくるみ以外にワンタッチで巻いた状態にできるアイテムっていうのもあるので、まあ、そういったものを用意しておくと安心だと思います。で例えば、Google とかでおくるみスペースマジックテープとかおくるみスペースワンタッチとかっていう風に検索するといろんなアイテムが出ますので探してみることをおすすめします。ただし、そういう風に検索するとフードがついてるものが出てきたりすることもあるんですけど、それだけは避けてください。頭を温めるっていうのは危険で、これはアメリカの小児科学会からも頭を温めないようにしましょうという明確に出てますので、フードがついてるタイプのものは避けてください。例えば、まあ、スワドルミーとか、エイデン&アネイとか、そういうフードついてないようなタイプのものであれば安心なので、そういうものを選んでいただければなと思います。で3ヶ月頃になると、おくるみは卒業していって、今度スリーパーに移行していくことになります。で掛け布団は、しないのかってよく聞かれるんですけど、それも窒息リスクがあるので、0歳のうちは使わないでください。で、その代わりに、その着るお布団である、まあ、ベストみたいなね、スリーパーとかっていうのを活用することをお勧めします。で、スリーパーと服を室温ごとにどういうふうに組み合わせるかっていうのは、また別の動画でも解説しているので、そちらも参考にしていただければなと思います。5つ目、ベビーモニターです。全員に必須アイテムというわけではありませんが、あると便利なアイテムだとは思います。赤ちゃんの様子を遠隔でカメラで観察できるアイテムですね。なので、例えば一軒家にお住まいの方とか、リビングは1階で、寝室は2階とかで声が聞こえづらいですとかっていう場合は、あると安心なんじゃないかなと思います。お子さんと、あとは別室で寝る場合、親の寝室とお子さんの寝室が別っていう場合は、やっぱりこれは必須アイテムになってくると思います。あと、年齢トレーニングするので、入退室するようなトレーニング方法で、まあ、お子さんの様子が外にいる間見れないっていう方は、やっぱりモニターがあると安心かなというふうに思います。ので、まあ、お家の構造上、あんまり必要がないということであれば、いらないかなとも思いますけれども、まあ、いるなと思われる方は、ぜひね、必要になってから購入するのでも遅くないので、検討してみていただければなと思います。6つ目、ホワイトノイズです。まあ、これはね、
結構好みは分かれるんですけど、個人的にはめちゃめちゃ大活躍したアイテムです。ホワイトノイズっていうのはザーッとかザーッとか雨がって降ってる音みたいなことの音のことを呼ぶんですけれども、あの低月齢の赤ちゃん、まあ、4ヶ月ぐらいまでの赤ちゃんとかだと、この音を聞いて、ママのお腹の中を思い出す安心するような効果っていうのが期待できます。でそれだけじゃなくて、月齢が上がってからもこの音って他の音をかき消す効果があるので、例えば、寝かしつけた後にリビングで映画見たいとかテレビ見たいとか、まあ、パパとお話ししたいとかっていうこととか、お皿洗いたいとかね、もうガチャガチャになっちゃうことってあるじゃないですか。それでこう起こさないようにすると忍者みたいにそう行動しなきゃいけなくなっちゃうってことを防ぐために、この音を寝室でザーって流しておいてあげると、あのあんまり気にせず生活ができるっていうメリットがあります。私自身は娘が3歳になるまでは愛用してました。詳しい使い方とか、あのマシンのおすすめとかは概要欄にあの記事があるので、そちらも見ていただければなと思います。7つ目、空気清浄機です。まあ、これはあるに越したことないっていうのが、ポイントなんですけども、ホコリとかウイルスを吸って空気をきれいにしてくれるっていうことと、まあ、それだけじゃなくて、ちょっと大きめの音で使えばホワイトノイズの代わりになったりとかするので、まあ、これはあるに越したことないなということで、空気清浄機っていうのも一つかなと思います。それから、加湿器も、あの冬生まれだったらまず事前準備が必要なアイテムかなと思います。で空気清浄機と一緒になって加湿空気清浄機っていうタイプもあるので、まあ、そういったものでご検討もしていただければなと思うんですけど、なんで冬生まれだと事前準備が必要かというとですね、赤ちゃんって自分で体温調節するのが苦手なので、エアコンをかけて部屋の温度を調節してあげるっていうことが大事になってくるんです。大事なんだけれども、まあ、暖房をつけるとね、冬すごい乾燥しちゃうじゃないですか。だから加湿器をつけて、まあ、湿度を目安としては 40% から 60% ぐらいに保ってあげるっていうのが理想かなと思いますので、加湿器を使ってあげるといいんじゃないかなと思います。それから、9つ目はナイトライトです。授乳とかおむつ替えのために手元が見えないと困ってしまうっていうこともありますよね。でその場合は、豆電球とかベッドサイドランプ使われる方も多いかなと思うんですけど、そういうこう、もう目に見えるところの電気、上とか横とかに置く電気ではなくって、足元に床置きのライトを置いてあげるっていうことをお勧めしています。でなんでそれじゃない方がいいかっていうと、遮光カーテンのところでも話した通り、光は人間を覚醒させる効果があるので、光が直接目に入ってしまうと赤ちゃんがハッって起きて覚醒しちゃったりとか、なんかウェーって遊び出しちゃったりとか、まあ、うまく眠れずに泣いてしまうっていう可能性があるので、なので直接目に入るところには光は置かない方がいいです。でナイトライトを、床置きにしてあげて、暖色系の色、オレンジっぽい色でできるだけ暗くして、まあ、ギリギリ手元が見えるぐらいの明るさにして、直接目に入らないところに置いてあげるっていうことをお勧めしています。10個目、遮光のマスキングテープです。これはあの必要だったら購入するっていうのでいいんですけど、あの光に反応が結構強めのタイプとか、差し込んでくる朝日とかリビングの明かりで目が覚めてしまうって赤ちゃんの場合は、ちょっとの隙間も塞いであげた方が起きるのを防ぎやすくなるので、マスキングテープで塞いであげるってことをお勧めします。でこれは必ずバチバチに隙間を全部埋めてなきゃいけないというものではないんですけど、まあ、そんなことしなくてもね、ぐっすり寝てくれる子はそのままでいいんです。ただお子さんによっては結構光に敏感で、ちょっとの明かり漏れでも寝づらくなってしまうっていうことも考えられるので、まあ、うちの子そうかなって思う場合は、隙間という隙間を全部光をね塞いでみるっていうことをお勧めします。うちの子もやっぱ光が入ると気になってで寝られないタイプだったので、うちの場合は、引き戸なんですけど、寝室のドアが引き戸の隙間から微妙にリビングの明かりとか廊下の明かりが漏れてくるっていうのは、なんかあっちで親が起きてるのに私はここで寝かされてるっていうのを気にして寝られなくなるタイプだったので、まあ、そこを塞いでます。そのやり方も記事で公開しておりますので、概要欄で気になる方は見てみてください。11個目はエアコンウィングです。部屋の構造上必要な場合だけで構わないんですけど、エアコンの風が直接当たってしまう恐れがある場合は、あの別でねウィングっていうのがあって、風向きを変えられるアイテムがあるので、そういったものを使って風向き変えてあげてください。あの直風が当たると乾燥もしちゃいますし、クーラーの場合は体温を持っていかれすぎてしまうので、直風は避けるようにしましょう。そして12個目、暖かいシーツか涼しいシーツ。これはあの季節にもちろんよるんですけど、必要あればなんですが必ずではないです。あの以前の動画では冬は暖かい素材のシーツを使うのもありですよってお話をさせていただいています。で反対に夏は接触冷感の素材のシーツを使うのもありです。これもすごくよく聞かれます。そういうの使っていいですかっていうのよく聞かれるんですけど、ありです。
で、接地面が暖かかったりとか冷たかったりとかすると、体感温度かなり変わります。で、大理石の床に座るのとカーペットが敷いてある床に座るの、お尻の体感温度変わりますよね。同じですので、エアコンの設定が、まあ、少し弱めでも、それが敷いてあるだけでちょっと体感温度変わったりとかするので、ぜひ試してみていただければなと思います。ということで、ここまでは、準備しておくといいアイテムというのを、12個ご紹介してきましたが、最後にこれはよく赤ちゃん準備リストに入ってたりするけどいらないよっていうものを3つだけお伝えしていきたいと思います。不要なアイテムは次の3つです。枕と掛け布団とベッドガード、ベッドバンパーです。この3つで、枕に関しては、赤ちゃんってそもそも体の構造上枕不要なんですよ。まあ、それだけを解説したものもありますけれども、柔らかいものを寝床に置くっていうのは窒息のリスクになるので避けてください。で、詳しくはね、そちらの動画、枕だけについて話した動画もありますので見ていただければなと思います。で、掛け布団に関しては、スリーパーのところでも軽く触れたんですけど、掛け布団には毛布そのものが窒息リスクになるので避けてください。で、寒さ対策には、おくるみとか、まあ、スリーパーとか、暖かいシーツとか、エアコンとか、そういうものを活用していただければなと思います。で、最後に、ベッドガードやベッドバンパーっていうのはですね、ベッドガードっていうのは、ベッドのマットレスとかに差し込むタイプのちょっと壁みたいな、フェンスみたいなもののことを言うんですけど、これ YouTube とかでよく赤ちゃんと、ね、一緒に寝るためにこういう風に部屋作ってますとかっていう風に紹介されてる方が結構多いんですよ。なんですけど、これは明確に18ヶ月未満の使用っていうのは禁止されてます。必ず、製品買った時に使用取扱説明書みたいに見ていただくと書いてあるはずです。ので、1歳半以下の子が使うのは危険なのでやめてください。それから、ベッドバンパーって言って、ベビーベッドの中とかに頭ごちんごちんしないように、こう、ねじねじしたタイプのものとか、柔らかいこうクッションみたいなのを内側につけるようなものっていうのは結構インスタとかで見るとやってる方多いんですけど、これも、アメリカとかでは販売が州によっては禁止されてる州もあるぐらい注意が必要なアイテムです。なので、こう柔らかいタイプのものとか、顔が埋まって窒息してしまうような危険性があるようなものっていうのは、絶対にベッドの中に置かないようにしてください。開始5秒ですが、まず最初に大事なことを言います。赤ちゃんに枕は不要です。不要というか、危険な可能性があるので、少なくとも目を離すときは枕を使わないようにしてください。なんでダメなの？布団セットに入ってるじゃんとか、じゃあドーナツ枕は？頭の形が気になるよ。ね。じゃあ子供用枕って何のためにあるの？って、いつから使うの？などなど疑問湧きますよね。で、これらのご質問よく聞かれるものではあります。ので、今回の動画の中ではその一つ一つお答えする形で解説をしていきたいと思っております。そして最後に、結構いろんな家庭でやりがちなんじゃないかという枕に関するあることで、この前、肝を冷やしたことが私自身があったので、その私自身の体験も共有しながら、ちょっと注意喚起も含めてお話ししていきたいと思いますので、ぜひ最後まで見ていただけたら嬉しいです。では、はじめに、なんで枕は不要なのかということについてお話をしていきます。大人に枕が必要なのはなぜかというと、背骨が S 字になっているからなんですね。赤ちゃんって生まれた時、C で生まれてくるんですよ。背骨。そこから首が座るぐらいの頃には、少し S 字の始まりのカーブっていうのができてくるんですけど、まあ、それが完成されるのは大体まあ13歳とか、そのぐらいです。それまでの間に S 字っていうのがしっかりできてくることになります。なので、幼児さんの間は、まだこの S 字がしっかりできてないので、枕必要ありません。成長段階はまあ個人差があるので、一概には言えないんですけれども、まあ、早くて幼稚園卒園頃、とか、およそまあ小学校低学年から中学年ぐらいの頃に枕を使い始めればまあいいかなと思います。でもちろん、その前に本人が欲しいと言えば用意してあげるのは OK です。大人と同じように頭を支えて安眠するっていうわけじゃないんだけれども、まあ欲しいなら買ってあげた方が寝床に対する満足度とか、まあ、高まると思うので、そういう風にしてあげるのはもちろんいいと思いますけれども、ただし、0歳児にはあげないでください。少なくとも親が目を離したりとか、隣でもう寝ちゃうっていうタイミングではあげないようにしてください。なぜなら、枕は窒息の危険性があるからです。アメリカの小児科学会でも、寝床には枕とかブランケットとかそういう柔らかいものを入れないようにという忠告がされています。
ち赤ちゃんがうつ伏せになっちゃったりとかひっくり返っちゃったりした時に枕があるとそこに鼻や口が埋まって呼吸ができなくなってしまうっていうことが考えられますので、0歳ちゃんは枕入れないようにしてあげてください。いや、なんでお布団セットに入ってるのよって思うかもしれないですよね。まあ、布団セットに入ってるのはまだまだ日本の中で枕が必要って思っている人がほとんどだからです。なのでこういう知識が広まって0歳ちゃんには枕いらないよってなれば変わってくるかもしれないですけれども、まあ、1歳になったり2歳になったりして使いたいっていう時に使う用の枕っていう感じで入っていることもあります。メーカーとしては、ね、お客さんのニーズがあればそれに合わせて作るのが、まあ、当然なの で、 でこっちのメーカーは枕入っててこっちのメーカーは入ってないってなった時に枕が必要と思ってたらこっちだったら別で買わなきゃいけないからじゃあこっちにしようってなるじゃないですか、うん、っていうので入れておきたいのがメーカー心だと思うんですよね。ただ覚えておいていただきたいのは0歳ちゃんに枕は不要です、うん、でそれ以降は本人が求めていれば枕が欲しいよって言ってくればあげてもいいですけれども窒息には気をつけましょうというようなことです。じゃあ、頭の形が気になるんだけどドーナツ枕はダメなのっていうご質問よくいただきます、まあ、結論から言えばおすすめはできません。まずドーナツ枕の効果効能、頭の形への効果についてははっきりと証明が行われてないっていうことが、まあ、理由としては挙げられます、まあ、ドーナツ枕の使用によって頭の形を整えることに効果があるかどうかっていうのは現時点では言い切れないんですよね、うん、で先ほどお伝えした通り窒息のリスクっていうのがあるので、まあ、穴が開いてるから大丈夫っていう風に思いがちなんですけど、まあ、いつどういう状況になるか分かんないです。例えばドーナツ枕がこう縦になっちゃってで赤ちゃんとベビーベッドの間に挟まっちゃって枕のねこの浮き輪みたいな部分で窒息っていうことも考えられなくはないので、まあ、置かないに押したことはないかなと思います。で少しでも効果がある可能性があるんだとしたら頭の形のために使いたいということであれば日中に親の目があるときに使うようにしましょう。でひっくり返ってしまったりとかしてもあって気づいてすぐに戻してあげられるっていうような状況であれば大丈夫なのでそういう状況で使っていただければなと思います。どうしてもこの頭の向き癖とかが気になってしまう場合は意識的に例えばいつもこっち向いて寝ちゃうとかってことであれば気づいたらこっち向かしてあげるとかっていう風に、まあ、意識的にねこう方向反対方向に向けてあげるのもいいと思いますし、まあ、もう本当にご心配という方はヘルメット治療とかもね最近されてる方も多いです。私の強化クラスに入っていただいてる方もヘルメット治療の方何人かいらっしゃいます。そういうことも含めてご検討いただければなという風に思いますので専門の病院を訪ねてみるのもいいかなと思います。じゃあ子供用の枕って何のためにあるのかいつから使うのかということなんですけど、まあ、何のためにあるのかということに関しては先ほども伝えした通りメーカーさんはニーズがあるものを作るのでお子さんたちにとってもねこう大人と同じっていうのは憧れなんですよ。だから枕を欲しがる子供っていうのは多いです。うちの子もやっぱ枕欲しいってママと同じようなのが欲しいって言って買ってあげました。欲しがれば0歳ちゃんじゃなければ買ってあげるっていうのも OK です。で、ただ、うちの子も、2歳ぐらいから欲しがって使ってはいるんですけど、まあ、最初だけですね。最初だけこう枕にこうやってる感じがして、そのうち寝てるうちにどんどんずれていって、違うところで寝てるっていう感じにはなってしまいがちなんですけど、まあ、自分の寝る環境、寝床環境への満足度を高めるのに貢献できるのであれば、好きなキャラクターの枕とか買ってあげるのはいいかなと思います。ねんねんのお友達みたいなものだと思ってます。なので、1歳以降に欲しがればあげていいと思いますけど、まあ、機能として必要になってくるのは、先ほどもお伝えした通り、小学校低学年から中学年ぐらいかなというふうに言うことができると思います。最後に、ちょっとこの前あった、怖かった体験についてシェアしていきたいと思うんですけど、よく、枕カバーいちいち洗うのってめんどくさいから、タオルをかけてる方っていらっしゃると思うんですよね。で、そのタオルも、バスタオルみたいなので、しっかりくるんであげればいいんですけど、先日、スポーツタオルみたいな、ちょっと細長いタオルで、私、くるんじゃったんですよ。で、そしたら、それが、寝てる間に枕から取れて、で、朝起きた時に娘の首にこういう風になってたんですね。めっちゃ怖いと思って。そういう話って、たまに本当に嘘みたいな話であって、長いタオルがあったから絡まって亡くなったとか、紐状のものが、ベッドの中にあって、それに首が締まってしまったって、そんなうまいこと巻きつくことあるって思うことあるんですけど、私、この間の、その娘が起きた時の様子を見て、本当にあるんだっていうのを
もう血の気が引きました。皆さんも長細いタオルぜひ気をつけてください。そういうのは結構首に巻きついちゃったりとかするので、なるべくね枕もそのまま枕カバーを定期的に洗濯するっていう風に使っていただくのが一番だと思うんですけれども、まあ、タオルかける場合もなるべくね細長いものじゃなくて大きいものとかいうのを使っていただくのがおすすめです。はい、ということでね、まあお子さんの睡眠環境を安全に整えてあげるのってとても大事だけど、まあ知識がないとなかなか難しいかなとは思います。で、今回のことでも、枕使っちゃってたっていう風になる方もいらっしゃると思うんです。で、全然それで自分を責める必要はありません。もし今0歳ちゃんなのであれば、そっと今日から寝床から取り除いてあげてください。ねんねの基本的な知識としては、公式 LINE にご登録をいただくと月例別のサンプルスケジュールを配布していますし、月に1回に外出系強化プラスの無料体験会として、Zoom で質問会も開催しておりますので、ご不安なことがあればそちらで質問いただいたり、強化プラスに入って質問していただいたり、できればなと思います。ご参加方法は LINE で配信しておりますので、概要欄の URL から LINE のお友達登録をよろしくお願いします。ということで、今日の動画が参考になったら、グッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。ありがとうございました。ねんねママ、ねんねママ、寝かしつけならねんねママ。